そんなに好きだったんですか？当たり前だろ、家族だぞ。ピッチャービビったぞ。もうしちゃったかな。妻子に逃げられた作家崩れの探偵。あんまり火遊びすんじゃねえぞ。あんたみたいな大人にだけはなりたくないです。すねかじりだよ。唯一の楽しみは月に一度の子供と過ごす時間。お金は？昨日ちょっと遅くなっちゃってさ。来るって？うん。これから台風だっていうのに？夢見た未来。何も遠慮してんだよお前。水野買ってやれよ。お金もないくせにお小遣いなんかあげちゃってさ。そんな一生懸命父親になろうとするならなんで一緒にいる時にもう少しさ。何しんみりしてんのよ。すいませんね、解消なしの息子で。幸せってのはね、何かを諦めないと手にできないもんなのよ。ああ、へその。それにしても下手ね、あの子。私似ちゃったのよ。忘れない。パパは何になりたかったの？なりたいものになれた？パパはまだ慣れてない。台風の夜が教えてくれた本当に大切なこと。花も実もつかないんだけどね、なんかの役には立ってんのよ。海よりもまだ深く。信じてく